対局開始。お願いします。なんかさっきから後手ばっかりだな。あ、これ居飛車やろっか。もう久しぶりに居飛車やるよ。居飛車、居飛車、居飛車はいい居飛車。これどうすんだっけ、銀上がるのかな、こういう感じ。6八銀だとね、多分角交換してくれなかった時にちょっと駒組みがしづらいので、ああ、で、これならね、金上がって、矢倉模様にしたりすることもできるんじゃないかな。ちょっとあまりね、居飛車の将棋よく分かってないので、ちょっとね、本格的居飛車党からすると、なんじゃいっていう感じかもしれませんけど、まあこれ矢倉ですよね。別に矢倉にしなくてもいいんだけどさ、矢倉になっちゃいますね。これどうなんでしょうね。なんかその矢倉でも急戦調の将棋というのがあって、あー、そこつくのか、どうしようかな。2分30秒。いや、わからん。あー、こっち出てくるのか、どうしよう。あー、どこ上がるか。矢倉が来い、矢倉が来い。7五歩同歩同銀は受けて大丈夫だよな。これ4六歩と反発して面白いんじゃないか。まあ、同歩同銀でね、まあ、とりあえず、まあ、これはまあ普通に、ええ何それ。ああ、銀立ち矢倉、銀立ち矢倉をしてるつもりないんだけどね。まあ、これ別に交換しても、あ、でもなんか別にそんなに悪くもないと思いますけどね。次7一角は打てないか。打てないですよね。で、こうすると。で、次にさ、2四歩と。あ、でも、でもね、あんまり交換しても。ああ、そっかそっかそっか。そういう手がありましたね。角交換は迫るしかないか。いや、矢倉とかね、もうほんと久々の、久々さんなので、なんかね、よくわかんないんですけどね、これ、こっち引くしかない。これ、7三角。とか打ってくるかな。6四角、あ、ですか。これ7一角と打って馬作ったらダメなの？これダメなんですか？2六角成とかね、この辺に、まあ、こんな感じで。ダメですか？まあ、取りますね。これ角をもう一回打ってこよう。あー、そっちか。これ取ると3九角がちょっとね、うっさいんで。うわ、随分と強引ですね。いや、時間がね、時間。ただ、まあ、玉が薄くなりましたけど、ただ、まあ、取ると。銀打つと、さあ考えてますね。1分30秒。次4五飛車と走る手を、あ、でも筋悪いかな。この3手の銀を活用する方が筋が良かったかな。遊び駒の活用というのは大事ですからね。おおほうほう。これは、でもそっか。まあ、今4六歩同歩同銀とした時に5九角と打たれる手がちょっと気になったんで、馬だったんですね。ははー、これは、引くと。もうなんか手厚くやるか。あ、そういうことなのか。いや、でも、ちょっとこれわからないですね。どっちの馬が、よく効いてんのか。わからん。怖いので受ける。これ受けとくか。あ、違う。いやー、でもちょっとね。ちょっと。こういうの受けときましょうか。うーわ、何それ、そんな手あんの。1分。
あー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 、分からん、逃げるわ。さあ強者をもらえば、ああもうこんなところもう受けるわ。怖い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 わい。さあこれで次4六歩と打てればいいんですけど、打て、あ、2五金とね出てくる。これでも構わずこれ取っちゃっていいんじゃないのか。うん、これは2枚替えなので普通はまあいいんじゃないっていう感じもするんですけど、かな、あ、馬が出てくるか。あー、どうしよう。わからん、わからん、わからん。無理や。あ、でも、5、6金と。30秒。これはでも、桂馬打ったりとかして。あー、もう取っちゃおう。あ、シュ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 。うわ、危ない。逃げるんかい。どうしよう。馬取り、馬取り。20秒。大丈夫かな。危ないか危ないか危ないか、しわからん。なにわからん。ちょっと待って、あ10秒、あやべ、しゃぶらぶ、危ない、時間切れが勝ったか。勝ちましたね。いやでもなんか居飛車もなんかやっぱり、まあでもやっぱり居飛車はね、やっぱりそのレパートリーが広いし、さまざまな形があるので、難しいは難しいですよね。まあ面白いかもしれないけど、難しいは難しいな。振り飛車の方が割と形が決まってるところがあるので、まあでも、そうですね、居飛車の方がその選択肢は広いかな。うん、まあそんな風に勝ったところで、ちょっと今日の話なんですけど、T ポイントがね、97ポイントついてるんですけど、もうこれ T ポイントとかね、使う、どんどん使っていくので、別にたまらないですよね。あ、ちょっと待って、なんか面白そうな記事があるな。飯塚は死刑と連呼する虚しさ。飯塚は死刑と連呼する虚しさ、再論、正義の危険性についてその1、うん、池袋暴走事故の飯塚幸三被告無罪主張、飯塚を死刑と連呼するのは正義と思う人は想像力が欠如、遺族の処罰感情を掲げ刑事被告人の権利を制限する動きを憂いる。だってその過失致死ですからね、有罪だとしても、まあ、本人は無罪主張してますけど、仮に有罪だとしても殺人ではないので死刑になるわけないんですけどね。私が直接取材したわけではなく伝聞であるとお断りしておくが、沖縄出身のある女優が彼の地を舞台にしたドラマへの出演を断ったことがあるそうだ。結構有名な小説を原作としたものだが、米兵にレイプされた女性が周囲の偏見にさらされながらという物語である。実はその女優は米軍人を祖母に持つクォーターなので、出演を断った理由とは、こんなドラマを放送して沖縄の米軍人はみんなこんなことするのかと思われたらおじいちゃんも気の毒だし、私も向こうの親戚に合わせる顔がないという理由だったと聞く。沖縄の女性が米兵から性的暴行を受ける事件は確かに後を絶たないし、女優として彼女の決断が正解だったのかどうか早計に言われない部分もあると思うが、本人にしか分からないところでもあるのだろう。一部の不高齢者のせいで全体が迷惑するという例は世の中にいくらでもあるので、最近の話題で言うと池袋暴走事故で過失運転致死傷罪に問われた工業技術委員長元、委員長の、飯塚幸三被告などもそうである。昨年4月に起きた事故であるが、当初ネットでは事故ではなく殺人、現行犯逮捕されなかったのは元高級官僚という上級国民だったからといった書き込みが大量になされ、
私がそれは事実と合致しないと指摘したところ、批判的なコメントを何本も頂戴した。今月東京地裁で初公判が開かれたわけだが、そこでもまた遺族に謝罪の言葉を述べた直後、車に何らかの異常が起きて暴走を止められなかったなどと無罪の主張を行い、世間の括弧つまりいわゆるネット民に限らず閉じ括弧怒りに対して火に油を注ぐ結果を招いた。あくまでも車のせいにするのかというわけだ。直後から複数の弁護士がブログや動画投稿の形で意見を開陳していたし、私も知り合いの弁護士から話を聞いたのだが、裁判所がこの主張をまともに受け取るとは考えにくく、結果の重大さや過去の判例に鑑みて確実に 4,5 年の実刑判決となるだろうというのが放送関係者のおおむね一致した見解であるらしい。問題は時間で、事実関係に争いがない場合は年内にも判決が確定するのは普通だが、被告が無罪を主張したとなると起訴に至った証拠調べなどをやり直さなければならなくなって、最低でも1年は裁判期間が延びるという。とのつまり、すでに89歳になっている被告は刑務所で人生を終えたくない一心で時間稼ぎをしているのではないかと疑う目を向かれても致し方ないということのようだ。同じソースで故意犯ではなく過失罪に問われた被告が事実関係を争うというのはかなり珍しいことだとも聞いた。この初公判と前後して別の裁判の報道に接することになった。2018年、群馬県前橋市で高齢者の運転する車が暴走して、女子高生2人が死傷する事故が起きたのだが、その原因は当人が、運転中に意識を失ったことであった。そして今月3月、前橋地方裁判所において、意識を失うことは予測不能であったとして、無罪の判決が言い渡されたが、検察が控訴していた。その控訴審で88歳の被告本人は出廷しなかったものの、弁護人を通じて人生の最後に罪を償いたいとして自ら有罪判決を求めたのである。そんなことあったんですか。過去に、レイプ殺人で無期懲役を求刑された被告が最終弁論で被害者に死んでお詫びをしたいと述べ、裁判長に是非あらば私を死刑にしてくださいと訴えたという記事を読んだことがある。続報がなかったのだが、法制度上被告が望むような判決を考えることは難しいので、おそらく休憩通りの判決だったのだろう。いずれにしても極めて異例のことである。この前橋市の事故でも若い命が失われたのだから、もはや取り返しはつかないのだろうが、加害者の対応としては同じ高齢者でも随分違うものだなと思わざるを得ない。ちなみに被告が無罪を主張しているのに弁護士が有罪を認めたなら、規約違反となる。さらに言えば無罪であり有罪であり一審の判決が控訴審で覆る例は、新たな証拠が採用された場合を除き、まず滅多にないと。つまり、地裁で有罪になったら、まあ、高裁、最高裁でも、まあ、新たな証拠っていうものがね、出てきて、それが裁判所に採用されなければ、ずっと有罪のままじゃないのっていうことですよね。やはり前にも述べたことだが、交通事故というものは自分が被害者になる可能性が常にあるのと同様、加害者になる可能性もまた常にある。飯塚幸三は死刑にすべきなどと連呼するのが、正義だと思っている人たちは、そのあたりの想像力が欠如しているんじゃないか。被告の車がトヨタのプリウスであったところから、トヨタは飯塚を訴えるべきだなどの意見もネット上ではよく多く見られたが、これこそ余計なことである。実は2009年から2010年にかけて、米国内でプリウスが暴走する事故が複数件起き、訴訟沙汰に発展したことがある。その過程で科学的な検証によって、プリウスは安全とする公式発表までがなされたが、トヨタ側は顧客の遺族と争うことは会社にとってマイナスだとして、和解金の支払いに応じている。当時日本国内では、単なるトヨタたたきではないかといった声が聞かれたことだ。今回の件は確かに腹立たしい事故である。医師から運転をやめるよう促されていた後継者が、フレンチの予約に遅れそうだからと焦りのあまりまずは接触事故を起こし、その瞬間にパニックを起こして、さらにアクセルとブレーキを踏み間違えたというのが、専門の事故鑑定人が下した結論であり、つまり私も個人的には死刑を連呼したくなる気持ちもわからないではない。それでもなおみんな 今少し冷静になる必要があると言わざるを得ないのは、被害者遺族の強烈な処罰感情や、刑事裁判の迅速化といった大義名分を掲げて刑事被告人の権利を宣言すべきといった動きが出ることを憂いていることに他ならない。たとえ犯罪者の人権ばかり守れというのかと
といった非難にさらされたとしてもだ。さらに言えば最後は裁判所は最後まで万一か億一でも本当に車に異常が起きた可能性を無視するべきではない。本件のように大きく報道されることがないだけで、冤罪や理不尽な追訴によ、訴追によって人生を狂わされてしまう人というのは実は一般に考えられているよりはるかに数多く存在するんだから、次回はその典型的な例を再検証する、まあ、その、ね、次回の例とかもあるんでしょうか。まあ、要するに、まあ、裁判、まあ、刑事裁判になる人っていうのは決してその特殊な人ではなくてですね、どんな人でもその裁判の当事者になる可能性というものはあるんだよってことですね。そういうことを踏まえたとしても、あなたはその被告人に対してですね、死刑だ死刑だなんてさ、そんなこと気軽に言えますかっていうことですよね。まあ、だからさ、そのなんか日本はなんか裁判というものをなんかやばいものって捉えちゃってる風潮が強いような気がするんですよ。なんかさ、日本ってさ、その普通、あ、ちょっと待ってね、なんか時間、日本ってなんかそのいかにもさ普通の人っていうなんかそういう集団っていうものをなんか勝手にさイメージしちゃってさ、皆さん普通の人コミュニティっていうのに属してるっていう感覚ありません？ね、普通の人コミュニティっていうのがあるんですよ。普通の人のコミュニティというそういう社会に自分は属していて、その中でいろんな性格の人ね、優しい人、厳しい人、冷たい人、温かい人とかいろんな人がいるみたいなね。でも普通の人からそれちゃうっていう、ここにいる人っていうのはこれはもう変なやつなので、危ないと。うん。でもこれはもうなんかもうコミュニティの外側なので、もうこいつに対してはもういくらでもですね、お前もう死刑だとかさ、もういくらでもね、もう感情が暴走しちゃうんですよ。もう外側だから。外側、コミュニティの外側ですから、もうなんかもう、なんでも言えちゃうんですね。だから日本だと、そのさ、裁判の当事者になるっていうのはもうすでにもう普通の人から外れた人っていうね、被告人とかね、これ民事裁判でもそうですよ、民事裁判でもそう、刑事裁判ならなおさらのことですが、もう裁判の当事者になっちゃうっていうのはもうさ、もう完全にもう変な人みたいなさ、もうそういう風にさ捉えちゃってるんですよね。だからその死刑だ死刑だとかね平気で言うんだけども、でもいつだって加害者になる可能性があるでしょ。まだ自動車の運転してさ、いきなりね、全く予知せずに、意識失うというね、そういうことっていうのは、まあ、ありえないとは言い切れないじゃないですか。別にそのね、交通違反をしていたわけではないんだけれども、そのいきなり意識不明になって、で、事故を起こしちゃいましたと。自分は全くさ、不注意とかなかったんだけども、事故を起こしちゃって、これって責任あるんですかっていうね、責任はちょっと問えないんじゃないのって なりますよね。そうすると、まあ、民事的には分からないけど、刑事的にはその責任は問えないので、まあ、無罪ですかね、みたいなさ、話になるわけですよ。自分がもしさ、そういうふうになるかもってことをちょっと想像すれば、簡単に死刑だ、死刑だなんてそんなこと言えないはずなんだけども、なんかどうしてもさ、なんかその、自分は、絶対にこの普通の人コミュニティから外に出ることはないって思い込んでるっていうのかな。だから自分の意思でこっちに行かない限りは絶対にこの普通の人コミュニティの中に居続けることができるっていうさ、なんか勝手なその思い込みがあるんじゃないかなっていうのを感じたりするわけですね。うん。まあ、別にその普通の人であるべきだということでもないので、別に自分の意思によってですね、自由な意思に基づいて外に出たって別にそれ自体が悪いことでは何でもないんですけどね。うん、ただその、なんか、そうですね。だから、その、なんだろうな、例えば、そうですね。まあ、なんか前からさ、その、よく言われてることで、警察によるさ、取り調べを可視化するべきだとかさ、そういう議論ってよくあるじゃないですか。逮捕されたその被疑者が、まあ、警察で取り調べを受けますよね。で、取り調べがどのようにされてたかってことをちゃんとビデオで撮影して、それを、ちゃんと誰でも見れるようにするべきだと。うん。警察の内部でさ、もみ消してんじゃねえ、もみ消しっていうかその閉鎖的な空間で
やってんじゃねえよと。取り調べはちゃんとビデオに撮影してどのような取り調べしたかはね、ちゃんと記録しとかないといけないでしょっていうさ、そういう話があるんですけど、でもなんかさ、その主張してもさ、多くの普通の人からするとなんかピンとこないんじゃないですかね。なんでそんなことやってわざわざさ、その事件を起こした犯人に有利なことする必要があるのとかさ、そういう感じでしょね。だからあんまりその自分がさ、国家権力によって犯罪をしたって疑われて捜査されて捕まっちゃってさっていうさ、そういうことがもしかしたらあるかもっていうさ、そういう想像とかもあんまり働かせづらいんですよね。でもやっぱりその人がやってることなので、まあ、警察だって検察だって間違えることはあるでしょっていうのがあるので、やっぱりそういうね、あの国家によってその人権が侵害されないようにっていうことで、自分は今はさ、普通の人、コミュニティの中に入ってるかもしれないけど、でもいつポーンと放り出されるかわからないんだよってね。あるいはそのポーンと放り出されなくても、自分から自らその別のところに行くっていうことだって別にね、法律の範囲内でやってもいいわけですから、そういうちょっとしたね、想像っていうものを働かせれば、そんな簡単にですね、飯塚死刑だ死刑だなんてね、言えないんじゃないですかっていうことですね。まあまあまあ、そんなわけでね、SBI 証券。そうですね、SBI 証券ですね。大事ですね、SBI 証券。まあ、そんなわけで、まあ、関連記事あるじゃん。あ、なんだ。次の記事載ってんじゃん。まあいいや、ちょっとこれはね、また次の機会にでも話しましょう。ありがとうございました。